みなさんこんにちは。今回はバッタ、キリギリス、コオロギについて見てみましょう。さあ始まるよ。まずはバッタについて見てみましょう。バッタはとても強いジャンプ力を持っていて、その体の大きさに対して何十倍も飛び跳ねることができるよ。それはまるでスーパーヒーローのよう。高くジャンプできるのはバッタの長い後ろ足に特別な筋肉がついているからだよ。これはオンブバッタ、これはトノサマバッタ、どちらも上に乗っているのがオス、下がメスだよ。メスの方が体が大きいんだね。ここ見て見て、穴が開いているね。鬼門といってここから息を吸っているんだよ。そしてバッタは主に草を食べるよ。続いてキリギリスについて見てみましょう。キリギリスはお腹の部分をこすり合わせて鳴くよ。こんな感じです。夏から秋にかけて聞くことができるので、この鳴き声ぜひ探してみてね。キリギリスのオスとメスだよ。メスにはお尻に長い管がついているね。ここから卵を産むんだよ。続いてコオロギについて見てみましょう。コオロギも音を出しますが、特に夜に活発になるよ。こんな感じです。コオロギはその歌声でお友達を呼んだり、気になる相手にアピールしたりします。静かな夜にコオロギの歌を聴くと、自然と一緒に過ごしているような気持ちになるね。そして今日紹介したバッタ、キリギリス、コオロギは幼虫と成虫の姿がそっくり。これが幼虫、こっちが成虫だよ。幼虫には羽がないけど、成虫は羽を持っているよ。ぜひ草むらで探してみてね。最後まで見てくれてありがとう。バッタ、キリギリス、コオロギについて少しわかったかな？頑張った子にはプレゼント。何が出てくるかな？バッタのメダル。他の動画も見てみてね。新しいメダルがもらえるかも。バイバーイ。この動画がいいねと思った人は